皆さん、こんにちは。私は生まれてからずっと祖父と住んでいます。人に優しい祖父です。あまりお金もないのに人にお金を貸します。祖父はなんでいつも自分より他の人を大切にしているのだろうか。なんで自分を大切にしないのだろうか。お金持ちになりたくないのかな。祖父は毎日野菜や岩を育てています。祖父はたくさんの孫を小さい時からラオス大学を卒業するまで育てました。でも私はまだわかりません。なんでお金を貯金しないのだろうか。私は祖父の反対に反対です。なんで他の人にまで親切にするのだろうか。鶏を売ったお金を家族に使えばいいのに、組織をしていい仕事をしている親戚もいます。ある人は時々祖父に会いに来ます。でも会いに来ない人もいます。私が今まで大きくなって大学まで行けたのは祖父のおかげでした。私の祖父はいつも言いました。私たちはお互いを助けるために一緒にいる。お前の見せた幸せが何かわかると思う。祖父は今、年老いて病気がたくさんあります。その病気を治すためにはお金が必要です。私にはそんなにたくさんお金がありません。でも私が思いもしなかったことが起きました。祖父が病気になったのを知った親戚と孫が会いに来てくれました。祖父の病気を治すためにはお金が必要です。そして祖父の病気は治りました。今私は分かってきました。なんで祖父が今まで他の人をずっと助けていたのか。人間は絆があればこの世界を暮らしていくことができるのです。私は祖父が言ったこと、私たちはお互いを助けるために一緒にいるという言葉を忘れません。私もこれをこれからの生活の中で大切にしようと思います。私は祖父の教えが好きです。どうもありがとうございました。